どうもお疲れ様です。速稼塾の久保です。今回はポイントサイトモッピーからですね、お金を借りたら3万円もらえるみたいなね、こんな案件来てるんですよ。まあ今までも何度もやりましたけどもね、まあ、これはローンカードを作ってくださいってやつなんですよ。ローンカードってのはお金を借りるカードです。まあそれですぐにお金を借りろとは言いませんけども、手元に置いといてねってことなんですよ。でそうするとカードが作られるとね、3万円プレゼントみたいな感じなんですよね。今回はモッピーですから3万ポイントっていうことですけどね、これはペイペイなどにまあ買えることができますんで、まあ実質現金3万円と同じ効果です。いやどうですか、月に3万円の副収入ね、これ作れてない人、これ1枚で OK ですよ、ゴールデンウィーク前にちょっとお金欲しいなっていう方、やってみるといいんじゃないですか。私この後早速やりますんで。で今までも何枚かローンカードを作ってるんですよ。で私の場合はね、こういった事業用のローンカードっていうのは法人がいくつかありますので、法人の数だけ作れちゃうんですよね。まあだからちょっとしたなんかね、ちょっとしたもんですよ、はい。まずはね、ポイントサイトモッピーでまだねアカウントがない方は、概要欄からポイントサイトモッピーのアカウントを作ってくださいね。そしてですね、友達紹介コードっていうのがありますね。それも概要欄につけておきます。この概要欄にある紹介コードをつけてモッピーのアカウントを作ると、最初からねちょっとこう何百円か入ってるって形になりますので、ちょっと得でしょ。でさらにですよ、今回お金を借りるカード、ローンカードを作ったら3万円があなたの懐に転がり込んでくるってことなんで、これいいじゃないですか。ちょっと私がこれからね、そのための動画を2、3分で撮ったのを流しますんで、ご覧いただいてやるかどうか決めていただければと思います。それではまたお会いしましょう。さよなら、さよなら、さよなら。どうもお疲れ様です。2ヶ月に1回はローンカードということでね、モッピーのローンカードをまた今月は作っていこうかと思います。こちらはですね、多分法人カードとか個人事業主の方のカードで、完全なる個人の申し込みは多分ダメだと思うんですよ。何らかのビジネス業態を持ってる方の無担保、無担保、無担保ですね。無担保無保証のローンカードだと思います。報酬がね、3万円ですから、これはちょっと手間がかかってもやる価値はあると思いますよ。で、獲得条件ですけども、当然ですけども、今回のカードを作るのが初めての方ですね。私初めてです。アイフルビジネスファイナンスにて申し込みされたこともありません。で、重複でもないし、テストでもないし、いたずらでもないですし、給与所得者、勤め人でもダメということでね、経営者として申し込みます。で、その他、審査が通るか通らないかっていうね、問題がありますね。で、広告の使い方。まあ、これは、なんでしょうね。アクセスして、下の申し込みを押して、入力、仮登録。そして、必要な書類は出してくださいよっていうことが来るんで、多分、登記簿とかを出すようになるんでしょうね。で、本審査があって、カードが発行されて、それが手元に届いて、受け取りましたよっていうことで、3万ポイントが入るということなんじゃないかなと思います。非常にね、簡単ですね。で、これポイントゲットを押してみましょうか。パッと。あ、これですね。で、これが公式サイトです。まあ、つまり、通常の方はここから申し込むので、3万ポイントはもらえません、みたいな感じなんですよね。で、一応まずは5秒診断というのがありますから、5秒診断してみましょうか。ね、皆さんも5秒診断してみてください。え、はい。代表者年齢、私ですか。50代。で、事業形態は、あ、本当だ。法人と個人事業主でやれるみたいですよ。年間売上高が大体3000万で売っときましょうか。他社借入れがゼロ。ね。そうすると、多分借り入れますよ。なるでしょうね。これだったらね。ご融資の検討が可能ですって書いてありますね。そうすると、先ほど押さなかった、申し込んでください。申し込みのところが出てくるということですね。じゃあ、申し込みボタンを押しましょうか。はい。こんな感じです。申し込みの情報ですね。で、借りたいお金、従業員数は代表者を除く0名ですね。で、年商がだから3000万ぐらいとして、まあ1000万ぐらい、1000万でやってみましょうか。代わりに。希望金額は200万でいいですかね。100万というね。借り入れ希望日は特にないと。ね、借りないですからね。万が一のためにということでございます。じゃあ一旦ここまでで。
個人情報と会社情報を入力しましたので、こちらの内容で申し込んでいこうかと思います。じゃん。さあ、申し込み完了。はい、じゃあね、本審査に必要なものがあります。法人様はこっちを押せばいいのかな。はい、法人様、じゃん。法人様、必要なものが、健康保険証のコピーで、運転免許証のコピー、決算書2期分のコピー、確定申告書、別表1、2、製造原価、製造業じゃないからいらないか。で、株式資本、変動計算書。これもいらないな。個別中期表、勘定科目明細書、資産表。まあ、いらないものが結構ありますけども、まあ、上の方でね、必要な部分だけ出していきましょう。はい。ということが必要な部分です。一応ね、印刷しとこうかな。はい。じゃあ、法人に必要なものが決まりましたので、印刷して、仮審査。仮審査の後、ご契約までは次のようにということですね。キャンペーンのご案内。紹介したら、6万円分の JCB ギフトカードプレゼント、マジで？あ、最大か。ね、100万ぐらい借りたらね、6万ぐらいもらえるんでしょうね。あ、なるほどね。はい、一応ここで終わりですね。私のやることは。で、会社から連絡が来るんで、検討の上、正式に申し込むよってことですね。なんかこの会社からの連絡で怖いことがありそうですね。はい。まあ、その辺も分かりましたら、ご連絡申し上げます。どうするアイフルのマークですね、これね、どうやらね。アイフルグループビジネスサポートって意味かな？はい。まあ、とりあえず、仮申し込みはしましたので、はい。あと、このね、AG ビジネスサポートからの連絡を待とうと思います。それでは一旦失礼します。